アコンのリモコンに充電式電池はダメ。充電式電池は使用しないでください。現在、市販されている充電式電池のほとんどは、電圧が 1.2V です。リモコンには、電池を2本使用しますが、充電式電池を使用した場合、2本でも 2.4V となり、十分に充電されている状態でもすぐに電池消耗の電圧になってしまいます。そのため、画面表示が薄くなったり、受信しにくくなったり、正常に動作しない可能性が推定されます。新しいアルカリ電池を使用しましょう。